はい、皆さんこんにちは。取材する YouTuber ことニューソク通信社の須田慎一郎です。今日はですね、横浜福流園裁判の後日談続編というのをですね、ちょっとお送りさせていただきたいと思います。過去この動画でもこのチャンネルでもですね、何度か取り上げてきたので、ご存知の方も多いと思うんですけれども、ざっくり振り返りますとですね、横浜に住む、藤井さんご夫妻、まあこのご夫妻にですね、身に覚えのない民事訴訟が提起されました。それは一体どういうことなのかというと、この一家のご主人である藤井正人さんが、まあ、ミュージシャンをやっておられるんですが、ね、密閉された音楽室で、タバコを吸っているとですね、まあ、1日、数本、1本や2本ということだったと思うんですけれども、吸っているとですね、それが知らない間にですね、同じ集合住宅に住む上階の上の階のですね、家にその煙が流れ込んで、それによって健康被害を受けたということで、4500万円の損害賠償請求訴訟が提起されました。その裁判自体ちょっと首をかしげざるを得ないような裁判だったんですけれども、まあとはいえですね、そういった民事訴訟が提起されたわけなんですね。まあ結果的にはですね、地裁高裁と藤井さんサイドのですね、全面勝訴というね、結果となりました。これだけではですね、ある意味でのですね、反喫煙運動の、まあ、一断面図ということになってしまうんですけれども、実はこれには非常に深い闇があった。ただ単純にですね、反喫煙活動運動だけではとどまらない司法を取り巻く、非常に深い闇が見えてきたんですね。逆に言えばですね、こちらの方が大きな問題点があるんではないかということがここへ来て明らかになってきました。そのあたりについてですね、取材をさせていただきましたので、ぜひこの後の動画でご覧ください。はい、皆さんこんにちは。こんにちは。取材する YouTuber ことニューソク通信社の須田慎一郎です。まあ、今日はですね、横浜の、藤井敦子さんのですね、ご自宅に来ているわけなんですが、前回ね、同様ですね、ご登場願ったのは、まあ、横浜福流園裁判の被告の奥様ですね、藤井敦子さんですね。そして石岡さんね。そして、このね、禁煙ファシズムの本をご紹介させていただいた、くらべさんというね、このお三角に、ご登場いただきました。とりあえず民事訴訟の横浜福流園裁判については、まあ、勝訴という形で、完勝という形で決着を見たわけですよね。はい。で、ただ、普通だったらそこで、まあ、終わってよかったなっていうことなんですけれども、うん、それで終わらしたんでは、この問題っていうのは決着がつかないというところで、はい、まだその後もいろいろと活動されているというなんですけれども、はいはい、それをどういう動きをしたんでしょうか。まずはその判決をもってですね、病院の監査をする組織であるとか、あとは国民健康保険、まあ、存在しない患者に対して日赤が国民健康保険を請求したので、それを変えさせる、まあ、一回国保が日赤に払っちゃってるので、それは戻させるということをやったり、関東厚生局、とかに、ご協力をいただいて厚生労働省に伝えてもらって、それで、まあ、厚生労働省さんこういうタバコ問題やってきたけど、日本禁煙学会がこんなことやってますよというところまで、国の方のタバコ対策専門官という、厚生労働省のど真ん中のタバコ対策たった一人なんですが、その方は作田たちのこの問題が終わった後に就任されたっていうか、まあ就任っていうのはね、異動になって来た人なので以前のこと知らないんですね。だから素直な耳でこんなおかしいっていうことっていうことで、結構こう勝ったという事実で、これまで剣もほろだった行政陣に対してこれはひどいねと言わせるようになってきてたわけですよ。それなんですが、その今回刑事の方で動かなきゃいけないというふうに思っていて、それで青葉署の方に作田氏の、まあ、患者を見ないで書いたこの診断書は時効の切れてない診断書が1枚あったので、これは虚偽診断書、行使罪、作成がもう時効が切れてたので行使罪に当たるんじゃないかということで青葉署にずっと捜査してもらっていてですね、それで青葉署は本当にこの問題を真剣に考えてくれて、それで青葉署の皆さんこれも読んでくださってね、そう、これをちゃんとこう職員の中でも回してもらって、一生懸命こうやってきたというのが今までの経緯です。つまり各方面に対して、まあ、これ終始徹底させると、この民事訴訟の結果を終始させると同時に刑事告訴
に踏み切ったということですね、はいはいはい、その刑事告訴に踏み切った、まあ、それまでの一連の流れっていうのはそれはどういう思いでって言ったんですかね。あのまあ、クレアブさんの言葉を使えば戦後処理なんですけど、うん、その皆さんここへねもうこれ2度目来ていただいて分かるんですが、うん、普通に生きてるんですよ、はいはい、なのにこんなことが起こってで裁判で向こう負けましたちゃんちゃんってわけにいかないでしょうと、うんうんうん、それは別に相手が国だろうがこういう、ね、個人間だろうがあのやっていけない場合は必ずあの謝るのか、うん、その誤解を正すのか修正するのかっていうことをしないと質が悪いまんまあの闇雲に終わるってことは、うん、私たち日常的にそのこと許さずに生きてますので、うん、この件は絶対にちゃんとやらないとっていうのは、うん、みんな同じ思いで地域でやってるわけです、うん、この4500万ですか、賠償額請求額と言ってるんですかね、うん、高額訴訟されて普通の一般市民だったら、うん、それきちんと対峙すると言ってるんですか裁判で戦うってのは相当な時間的にもコスト的にも負担ですよね、うん、それはいきなり身に覚えのないことで降って湧いてきた、うん、もしかすると私たちもそういったリスクを抱えているかもしれない、うん、やっぱりそういったところに対して一定の抑止と言ってるんですか再発防止と言ってるんですかね、うん、そういったことをやっていかなきゃならない、うん、そういった思いだったというふうに理解していいですか、うん、そこまでその大相談にも考えてなくてそのたまたまその訴訟が送られてきた時に、うん、その石岡さんが法律を学んでいて、はい、私が本当にもうビビり倒してるところを、うん、読み方を全部こうと落つの意味から、うん、だからそこでまず落ち着かせてくれたっていうことと、うん、情報収集してる彼女がすぐにあの調べてくれてあそこに いますけども、うんはいはい、もうその日のうちですよ訴訟のあ日本機械学会はい作田学岡本幸喜、うん、あこの人たちこういうことでこういう裁判やってるねって言ってそのやっぱりであそこで酒井さんがいつも酒井さんのやっぱり 役割っていうのは一度も怖がったことがないっていう、うん、だからこういう地域でやってきたこういう協力体制がなかったら私当然潰れてると思いますよ、うん、でも最初からこの4人だったので、うん、あの1人でやってきたって意識はないのでだからただこれがその世の中に対してこういうっていうほど余裕がないのがもう正直なところ今もこの瞬間もやっぱりとにかくこれをやらなきゃっていうことでこれがその他の人がどう受け取るかまで考えてる余裕がないっていう、うん、まあかなりその負ってしまった傷ってまだ全然癒えてないっていう癒えてないです本当に癒えてないです、うんうん、そこでなんですけども黒山さんねやっぱり刑事告訴をするってことは当然の流れなんですかね相手が最初にまあ裁判を起こしたわけですけど、うん、その裁判そのものがね非常に悪質なんですよね、うん、というのはその4500万円をあの請求した根拠というのが、うん、あの診断書なんですねところがその診断書そのものが非常に怪しい虚偽で、うん、あの第一審も、まあ、一法二十条違反をね認定するような診断書でねそれを根拠にして、まあ、非常に高額な金額を請求したというところでね、うん、単にそのこちらが損害賠償をの民事を起こすだけではなく、うん、やっぱり刑事責任もね、うん、この辺りはきっちりすべきだというのが考えですね、うんうん、そういう意味ではこういう言葉は悪いかもしれない第2第3の不自由を防ぐみたいなところも、うん、本当に本当に、ありますよね、ここはね、うん、これがね普通の一般っていうのもおかしいけれども、うん、民の関係だったら、うん、まあそういうこともあるかなと思うけれどもその背景にやっぱりその日本禁煙学会という組織がついていて、はいはいうんもしかするとここでダメだったから他でもみたいなね、はい、動きが起こりかねませんよね今後もね、はい、もちろん、うんねはい、それでまあ今さっきからあの告訴っていう話がありましたけど、告訴っていうのはあの被害者とその配偶者しかできないんでね、我々が加わったら告発になるんですね告発になるんですね、あのすいません訂正しちゃってもありがとうございます告発になるんで最初はね東京地検に持ってったんですけどね、これは東京地検の管轄じゃないって言われて、神奈川の青葉署に持ってったんですけどね、それで青葉署が一生懸命やってくれたのは、あの実際には事件彼らが青葉署にですね陳情に行った時に青葉署の方も困ってね両方の意見聞かなくちゃって言って来られたんですよね、だからそういうこともあるんで青葉署はね一生懸命やってくれてるんですよね、だからその我々はその当時の神奈川県警の斉藤実っていう
本部長との間でね、いろんなことをやって、それで場合によっては傷害罪になるなんかいうことをね、原告の代理人に伝えてるわけですよ、電話でね。何でもありみたいなね、禁煙学会ももちろん本人も、それから原告代理人も、何がかんでもね、藤井一家を懲らしめてやろうっていうね、意図がすごくね、出てるんですよね。だからそれはね、黙って見てられないですよね。でそういう場に置かれるってのは恐怖ですよね。本当に提訴された時に狐につままれる、うち英語の生徒たちがいるじゃないですか、生徒たちも普通の家だと思って来てたのに、いきなり神奈川県警本部長、それからその禁煙団体の親玉みたいなのがいて、なんかうちこれ犯人になってるんだっていうことで、もう本当に3年間黒藪さんと今はこうやって笑って話すんですけど、判決確定してまで笑ったことないですもん、私。笑って喋ったこともないし、それぐらいこう何かに覆われてる、ここ何にもないのに何に覆われてる。でそれでまあ判決が確定して、一応そのうちの社会的大義って果たせたから、さっき言ったみたいに、じゃあ日赤とかいろんなところに対して、それまでは判決確定するまではどこに持ってっても社会的に公的にうちが正しいってことは誰も認めてないわけだから、判決でもってひっくり返していくわけですよ。それでこっから今度は民事でやっていこうという矢先にこれですよ。刑事でね。そう。またここに検事という、要は検察というわけのわからない組織が、またここに立ちはだかって、なんかまた機密にまたつままれ出してるっていうのが今の私の正直なところです。まあその検察の話になる前にちょっともう一点伺っておきたいんですけどね。どうですか、普通この手の医師法違反事件というのは事件化しますか、どうですか。まあ一つ問題なのは、その、まあ、医師法20条をね、どんなふうに解釈するかということで、その民事とね刑事とは違って、まあ、このケースでは作田医師が他の医師何人かが診断書を書いたんですけど、その人が書いた診断書を参考にしたから医師法20条違反にならないというようなことね言ってごまかしてるんですけど、やっぱりその法律がね、なんかどうにでもね、こう解釈、自由に解釈されたらね、何の役割も果たさないんでね、やっぱり医師法20条っていうのは基本的に直接診察をせずに診断書交付をしてはいけないという、そういう法律なんだからね、それをちゃんと忠実に守ってやってほしいっていうのがね、まあ、ね、願いなんだけど、もうそういうことは全然もう無視してしまって、こういう前例はないから受け付けないというようなね、そういうものを感じてますね今は。ね、青葉署の刑事はね、一生懸命やった本当に、そのもう今までやったことを うちに不当捜査を2回かけたことが全て帳消しになるほど、本当によくやってきたけど、それでも藤井さん難しいんだっていうことをずっと私に言って、簡単じゃないっていうことは言っていて、糸のような論理を僕は展開したってわけ。糸ってことはほとんど通らないってことですよ。じゃあその糸のような細い論理とは何だったら、当たり前の話なんですよ。こう元々の抗3号証がある。これは娘さんを診察せずに書いたものがある。でこれは時効切れ。で、これを私たちが途中で追求したから出し直したやつが46号証の6なんですよ。で、これが病名を間違っていたりするんだけども、こっちで私たちは今回抗死罪を言ってるんだけども、刑事は、これは元はこっちだからねと。で、作田医師も、この46の6は、出し直したときに、江さんと同一のものだって言って、原告は当時出してきてるわけですよ。だから同じものをまた焼き直して出してきてるんだけど、病名が違っちゃったっていうミスがあったんですね。で、これが同一である以上、中身は、こっちは時効切れだけど、中身は患者を診察せずに書いたものなんだから、これ自体が架空なわけだから。はいはいはい、ということを、刑事は一生懸命言ったけど、これは糸のようなものなんだと。これが検察に通じるかっていうことを非常に最初から危惧されてました。いずれにしてもやったことはやったんだけども、医師法違反行為をやったんだけども、要するに時効の壁があった。例えばその作田医師のボーンヘッドによってミスによって、時効に引っかからないものが出てきた。そこを事件化しようと、立件しようとしたっていうね。はい、ただ、まあ、とはいえ、
医者がね、はい、その医師法を守らないっていうのは時効も減ったからなくて、はい、とんでもないことですよね、はいはい、2,3 年前あの九州の方で労災についてのね、取材したことあるんですね、その時もやっぱりね、その労災を認めるかどうかということが医師の診断書で決まっててね、ある、まあ、労災を受けている人がいたんですけど、まあ、その人の奥さんが看護師です でその医者との人脈が非常に強かったんですよね、それで好きなように書いて一種の悪用ですよね、ああいう制度を悪用して、労災をもらってそれに付随するいろんな福祉のサービスを受けてね、やってるという内部告発のケースなんですけどね、これでもやっぱりその診断書ということが非常に問題になってね、結局その患者がこうリクエストした通りに書く人はね、意外に多いのかもしれないということを感じてますね。とはいえ法律違反であることは間違いないし、 そうですね、そのケースはどうなったんですか。何かこうこのケースはね、市議会、北九州市の市議会なんかでも取り上げたんですけど、結局医者に好きなように書かしたというね、何の証拠がないものだから結局問題にならずに終わりという感じですよね。そこってある意味で違法行為ではあるけれども、医師にとってはなんかこうブラックボックスというか、サンクチュアリというか、触られたくな ないところ、ところ、ね、別に作田医師だけにとっての問題じゃなくて、いやいや、そこ触れたらさ、藤井さんと、はい、他の医者も大変なことになるかもしれないですよと、はいはい、2点言いたいんだけども、一番最初に私たちの友人が、お医者さんの友人が、原告娘の陳述書を見せて相談に行ったら、そこに、作田先生のところには具合が悪くて行けなかったと、で親に委任状を書いたってあった時に、これ医師法二重症違反だよと、で俺は整形外科なんですね、患者さんが来てもみんなここ痛くなったと、で旦那に突き飛ばされたって言うけど俺は絶対書かないよって、患者さんには申し訳ない、嘘ついてると言わないけど俺見てないもんって、そういう人だから今回おかしいって彼は言ってくれたんだけど、そのさっきの青葉署の刑事はそういう診断書めちゃくちゃいっぱい見てきてるってわけ、自分は、でそれ見るたんびにほら調べてくれって言って被害届出した時に、医師の診断書が来て、心療内科の先生たちがだかも何々のせいでこうなったからっていうふうに、見たこと見れるわけないようなことを書いてあるってわけ、だから藤井さん今回の件手をつけるってことはその心療内科医の診断書の質そのものに手を入れることだよって、もう彼から言われてるんで、彼は自分は俺はそんなの来てもこんなの分かるわけないじゃないかって断っちゃうって警察として、でも分かんないですよね、警察にしたら、まあ、医師が書いてるから、それは本当なのかなっていうふうに動く人もいるかもしれないわけですよね、だからそういう大きい問題ですよ本当は、ですね、普通の診断書にはね、病名とかしか書かないですよね、だから要するに一回のミュージシャンが吸ってるタバコが原因だなんて書かないですよ普通ね、だからそういう意味で言ったらね、創作文をね、診断書にね、書いたみたいな形ですよね。それで刑事さんなんて言ったんだっけ、細い。細い糸のような論理を自分は言ったけど、おそらく無理だよと。それでも書類送検はできたんですよね。で、こんだけ資料送ったって言いましたよ。日赤相当やってますもん。で、本人の事情聴取もやってるし。僕はね、正直ベースで言うと、書類送検できないと思ってたんですよ。本当、相当これ難しいだろうな、いろんな問題があって、だから刑事さんは相当頑張ったんだな、頑張った普通だったら それ無理だろうな、常識に考えてるんですよ過去の例からすると、まあとはいえ書類送検されましたというところなんですが、ここからが問題なんですよね、今は。そうね、それを受けた検察が結構長い時間話聞いてるんですけど、あの序盤戦ですからね皆さんこっからが本丸でそれを受けた検察が捜査に入った、この捜査はどうだったの、かなり本気でやったんですかね。あの本気でやったことは間違いないんだけど、私もすごく甘くて、私自身がですよ、当然不起訴になる確率が高いことは分かってたので、検察審査会の頭は冒頭からあったんだけど、時効が引っかかると思ってなかったんですよ。ここの不起訴で時効関係なくここから審査できると思ってたんですね。そうじゃないってことを今回弁護士さんから教わって愕然としてるんですが、だから知らなかったので、ちょうど5月28日に受理してから
オリンピックと衆院選があったんですよ、うん、だからそれとこの事件はやっぱり把握するのに時間がかかる。だから刑事自体も資料を読み込まなきゃいけないし、うん、その理解するのにも時間がかかるということがあったので、私も刑事をせかしたくないので、すごくそれはもう時間取って勉強してもらって、うん、オリンピックとか、まあ、衆院選とかがあるならその後からの開始っていうことだったわけですよ、捜査自体が、うん、そうなると去年の10月じゃないですか、はいはいはい、でそっから私は詳細については聞いてませんけども、でも弁護士をまず原告もともとの山田弁護士と日赤をやるんですね、うん、それで私たちは告発したのは実は5名なんです、うん、相手方家族も入れたんだけども、その段階で今回のその46号証の6というこの出し直した診断書の作成にあたっては家族3人も関係ないと、うん、もっと言うと弁護士も関係ないと、その段階でこれは、作田氏一人で行ったことだっていうのを確定して、作田さんを年末、うん、昨年末ですね、うんうん、何度か呼んでるんです、うん、それで、12月の、ね、10日っていうのが一応締めになってて、うん、ここまでに書類送検されないと1月になっちゃうんです、はいはいはい、それで結局一生懸命やったんだけど上層部に通していかなきゃいけない印鑑 で、うん、でこの印鑑をもらうのにちょっと時間かかってるって言われたの、うん、理解してもらうのに、それで結局書類送検できたのが1月24日だったので、うん、時間が、うんうん、で今回1月24日で4月16日が時効と思ってたんですけど、うん、だいたい3月の初旬にこの件の捜査を打ち切るっていうのは弁護士さんが検事さんに確認して聞いてくれていて、私ももう本能的に早いなと、うん、で刑事にも言ったら早いなと、うん、で刑事が言ったのは作田医師は呼んでないそうです、うん、私も呼ばれてないんですよ、うん、まあ、でどっちも呼ばれないまま要は青葉署が出したものだけで判断したっていうことです、うんうん、ただねちょっと結論ちょっと急いでるんですが、うん、驚いたのは倉部さんの記事の見出しに厚労省に相談した判断にあたり厚労省に相談したって なんで法とね証拠に基づきじゃないのと、これ、うん、厚労省に相談しちゃったんだっていうのがちょっと驚いたんですが、うん、これはどうなんですか、まあ、よくある話なんですか、ね、いやそれもね、こういうケース初めて聞いて、例えばね、うん、裁判やってる場合でね、裁判長がね、うん、判決を書く前に誰かに相談してから書いたということになると、うん、これはもう全然もうね、司法の独立という、うん、観点からおかしいことであってね、うん、これ自体ものすごく大きなね問題だと思うんですよね、うん、厚労省に相談して不起訴にしたということはね、うん、おかしいと思うんですよね、これはどう思われます。いややっぱりクラブさんおっしゃる通りでね、うん、これはやっぱり裁判官にしても検事にしても内部でね先輩に聞くとかねいうのはいいですよ、だけど他の部署というか他の官庁にねこの解釈はどうしたらいいんだろうなんてね、うん、聞くケースなんかほとんどないんじゃないですかね今まで。だって誰かが文句言えばね覆るような形になっちゃうじゃないですか、うん、それはやっぱりね問題があるんじゃないですかね、うん、ただどうなんですかね、こういうふうに考えられませんかね、医師法には違反する、はい、ただ非常にこう医師法の部分っていうのは裁量性が非常に幅広いと、はい、強いと、だからそれをどこに事項を置いたらいいのか、はい、この法の趣旨はどこにあるのかっていうと、まあ、これも内部で考えるべきなんだけど、はい、で所管省庁の厚労省に聞くっていうのは、はい、ちょっとやっぱりこれもおかしいですか。おかしいんじゃないですかね、やっぱり厚労省っていうのは、うん、医者と密接な関係があるわけですよ、ね、ということはね権威のあるね名医だとすればね厚労省もね言うこと聞かざるを得ない部分があるじゃないですか、うん、そういうことになるとね、やっぱりね、検察の体質としてね、内部に甘くてね、うん、権威に弱いという検察の昔からの性格じゃないかなというふうに認識してるんですけどね。うん、だから、それはね、やっぱり改めてもらわないとね。うん、少し前に、作田氏と他に何人かの人が厚労省の方にね、うん、足を運んで、まあ、時々ね陳情してたと思うんですけどね、うん、つまり直接作田氏と厚労省というのはコネクションがあるわけですからね、うん、そこに相談して起訴するかどうかを決めるっていうのはね
変な話だと思いますね、うん、やっぱり。もう少し踏み込むとね、うん、厚労省は、まあ、いい悪いは別としてですよ、あの禁煙を推し進めていこうとしている、うん、そういう役所ですよね。そうですね。ここニュートラルじゃないですよね、うん、喫煙問題に対して。 そしてこれを禁煙を推し進めていこう、うん、できることなら喫煙者ゼロを目指していこう、うん、まあ、そこは日本医師会と合致するところなんだけども、うん、ある意味でその厚労省のその思惑と作田医師の思惑というのが合致してると、うん、だからその判断がね、いやこれ問題ありませんと厚労省が、ね、言うのは別に私はねおかしくないと思うんですよ、うん、おかしいけれど、うん、ね、言って当然だと思うんですよ、うん、ね、手に向かって唾吐くようなもんですから、自分で自分の首を絞めるもんですから、うん、そこに相談するってのはおかしいんじゃないのと、うん、そうだね、そこはもう、うん、異常っていう言葉で言った方がいいぐらいだと思いますね、うん、僕はね、その相談っていうのがね、私がまあ直接あの検事さんに電話をして、うん、話をしたんだけども、なぜ聞いたかっていうと、自分たちは、まあ、医師法20条って言われても分からないから、何らかの指針になるもの、うん、規定になる考え方みたいのがあるかなと思って問い合わせたら、何もなくね、個々の事案に寄るというところだったっていうのが答えだったそうなんですよ。うん、で、私が、まあ、じゃあ個々の事案によるんだったら、どこまで検事さんがご存知かは知らないけど、うちのこの何もない状況でやってる裁判だっていうことは鑑みないんですかって言ったら、まあ、それは民事のことだから、うん、ということは、うちが、私が一度ね、これは横浜地裁によって、あるいはまあ高裁によって、まあ、わかりますよね、皆さん、普通ってないってこの状況だと、うん、これは一応大義として認められたと思ってるんだけど、検察はで、うちに対して不当捜査をかけてしまった青葉署だって、不当捜査かけた人たち資料って出してるんですよ、うちを、うん、でこんな資料が言ってるのに、まあ、オタクが吸ってるかどうかは私たちが考えることではないと、未だに言われた、直接言われましたからね。うんうん、で、じゃあ、うちが吸ってるかどうかはわからない。その上で、医師免許を持ったお医者さんがっていうわけですよ。今回の司法二重条違反は、普通の二重条違反じゃなくて、初心ですよって。今も普通は見たことあるけど、3回目の時に来れなかった、なんか書いちゃったんだけど、今回会ったことない人ですよって言って、いや、でも会ったことない人でも、委任状と、本人のメモと、お母さんの話と、他のお医者さんのがあれば、医師法、医師免許を持った人としては、なんか最大限の判断をしたんじゃないかしら、と。ということは、それを否定する根拠を持ってないという意味ですかって言ったら、そういう意味です。いや、でも、これはね、作田医師が裁判中から言ってるんだけど、医師法二重条の違反のかもってみんなは言うけど、この、その3号書、娘さんの診断書は、誰にも不利益を与えてないって彼は言うわけですよ。で、日本経営学会の窓口にもそう言われたんですよ。で、今回そういう感じなの。これだけ見たら、一生懸命、いない患者だけで一生懸命書いた。で、目の前にこれ私、うち被害者ですよね。で、そこは、いや、それは言われても、まあ、民事のことわかりませんっていうような。だからこれだけを見ていて、全くその周りの状況を考えていない。ただね、私別に藤井さんに、ね、こう何度か取材させていただいたから言うわけじゃないけれども、うん、社会全体のね、社会正義っていうことを考えると、うん、じゃあその善意があるのか悪意があるのかは別としても、医師法違反で診断書が、虚偽の診断書ですよ、うんうんうん、虚偽の診断書が書かれて、それで4500万円踏んだ頃っていうのは、うんうんうん、これは社会正義の実現というと、著しく違う方向に行ってませんかと、うん。こんなことが世の中で横行したならば、大変なことになりますよってことを検事は考え、こういう考えがおかしいですかね。いや、それ民事だから。その、ね、そこはか、でもそういう感じですよ。それ民事だから。ね、何があったか。ある意味で詐欺行為じゃないですか、これで。でも今回、検事と喋って分かったのは、厚労省も医師法を掲げておきながら、本当だったら、何らかの指針ですよね。だって私たちは判例をいっぱい調べて、医師法二重条違反の判定にもやっぱり理由があるんですよ。この場合は有罪、これはこういう内容によって有罪ではないって言って、それを読み込めばそれなりの考え方って出てくるんですね。で、それを厚労省が持ってないんですよ。厚労省はやっぱり自分たちのあんまりその罪になるようなことは何も持ちたくないっていうような気がする。やっぱり手突っ込まれたくないってことです。でなければこれも乱暴なんですかね、僕のこの考え、その辺についてはね、きちんと法廷の場で明らかにするっていうのが有罪か無罪かって、これをいう考えが乱暴ですか。いや乱暴じゃないと思いますよ。それが普通だと思うんですよね。
検事一人がこの岡田麻衣子さんですか、うん、が個人的に判断する、うん、しかも本来相談すべき場所、うん、対象じゃない、はい、厚労省に、はい、医師を守る側の厚労省に相談して、はい、不起訴に決めるっていう、はい、ことにもやっぱりそうですよね。検事としては起訴してですね、うん、裁判所の判断を仰いで、うん、もし作田医師が無罪だということになれば、検事はね、我々の考えてたことは間違ってたんだと。だけど有罪になればね、裁判所は私らの言うことを聞いてくれたという形にはなるわけですよね、うん、それでどっちにしてもね、裁判所の判決が出れば告発人としてはですね、その判断に不服だったら控訴して上の判断をまた仰ぐとかっていうステップが取れるんだけど、うん、門前払いと一緒ですよね、不起訴だっていうのはね、うん、でこの麻衣子さんがおっしゃってたのは、私初めて教わったんだけど、この方から秋訴っていう言葉があって、秋に哀愁の秋、秋に心みたいな、うん、で訴え、だからそれはなんか調べたらね、その被害をこう同情をこう誘うためにこうちょっと言うっていうのを書くのは OK なんだっていうわけですよ、診断書の中に、うん、仮に書いたとしても本人の説明によるとこうであるって書くならまだしもね、今回は診断書でうちのせいだって作田は書いてるわけですから、だからそれに対してそういう秋訴と言われるそういうことを組み込むのはおかしいことではないというのが岡田検事の判断なので、そうなっちゃうと何でも書けますよね、お医者さんたち、うん、でもこれはあくまでも想像上なんですけどね、うん、おそらく厚労省だって、この人はだってそういう医師法違反についてど素人なわけでしょ、岡田検事は、うん、だから厚労省に相談したわけですよね、うんうんうん、おそらく厚労省はそう言ったんじゃないですか。診断書にそういう秋訴というのを、うん、書くことがあるんだと。うん、だから、その虚偽の診断というか、患者のですね、うん、希望に沿った、うん、虚偽だろうが何だろうが、そういう診断書を、書くっていうのもあるんですよと。うん、で、それは何も作田医師だけじゃありませんよというようなことなんでしょうね。うん、どうですか、その辺、倉山さん。うん、まあ、そういうことが多いということだと思うんですけどね。うん、今回、まあ、意見書を出してくれたのが、元滋賀医科大学の岡本啓生、医師という方なんですけど、うん、まあ、その人が言うには、やっぱり、診断というものは、やっぱり直接患者を見て、うん、事実だけを書いて、それ以外のことは一切書いてはダメだとね、言ってて、それがやっぱりね、正常な診断書のあり方だと思うんですよね。まあ、だから、わざわざ意見書までね書いてくれたんだと思うんですけど、岡田検事に私が言ったのはね、その、うん、とたったじゃあ1名 の, 何の政治的目的もない普通の医師とがねこう書いたものとね、今回はじゃあそういう収束っていうのを取り込むっていうことが、まあ、多々ある、医療業界の中にね、でそこを利用して日本禁煙学会とか喫煙撲滅の人たちがよ、うん、組織だって禁煙学会のホームページ見てくださいよ、いまだにね受動喫煙症の診断書のサンプルが出ていて何々のせいだっていうのはいまだに書いてあるわけですよ。だから個人のお医者さんが個人の中で本人の言い分を組んで、うん、でと本人は言っているなどとの言葉もちゃんと入れて書くことは否定できないと思うけど、その結局ブラックボックスになってるところを組織だって政治目的でそういうのを皆さん書いてくださいって言って、作田は他の医師たちにこうやって投げかけてるわけですから、そこのところは見ないんですかって私聞いたんですよ。そしたら見ないという、あくまでもこの一枚のこの診断書、この作田たちのこういう政治係であるっていうところっていうのも、うちのこの現況とか横浜福留園裁判の質の低さ、何もないところにオール嘘でこういうことやったとかいう、一種そこで加担してるわけでしょ、うん、でそういう危機感はゼロでしたね。そして、まあ、検察が、まあ、不起訴にしましたということなんですけれども、それでまだそれで諦めたわけじゃないと、次の一手を、あ、これのことね、はい、検察審査、その結果が不起訴だという結果が分かって、うん、それで、うん、検察審査会ということになって、うん、さあやろうということになったら弁護士さんが、いやもう時効来てますよと、え、時効関係あるのということになって、うん、でその時に私の方から倉山さんたちに対して、あと岡本先生たちも対して、とにかく何も言わなければ何も言わなかったことになる、うん、不起訴で納得したという形になるので、爪痕だけはきっちりと残したいということで、うん、その申し立て書自体は書くということだったわけですよ、うん、その一環の中で
検事の方に直接どういう考えだったのかっていうのを聞いたわけなんですね。まあ私からするとまるで自分のことのようにこの案件を考えていない。で、自分がわからないということも、まあ正直に私に語ってくれたような状況だったので、逆に言うと、このマイナスの結果から利を得るじゃないんですけども、うん、この問題をこういうふうにしてもらったということを、今後ここも追及させていただいて、うん、それで全国のお医者さんが、確かに患者におもねってね、目の前の患者が書いてくれたら嬉しいですよ、患者は。うん、でも、そうであれば裁判所って公文書で行使すべきではないし、そういうものを、はいはい、最初から意見書にしてください、そういうものは、うん、それでお医者さんたちにもやっぱり修正をつけてもらわなきゃ困る、うん、それは本人の作田氏だって今回のことがあればやっぱり多少考えるでしょう、本人の言うところによるとっていうふうに書いて出すのと決めつけて書くで、基本的にはその岡本先生の言うように見たこともないことを書いちゃいけないわけですよ、うん、ここの現場を見ることなししてね、みんなで物事決めてるわけですよ、うん、検察までですよ今回、だからここへ来て普通物事はちゃんと見て書くべきものを、うん、お医者さんが伝聞、本人が言ってるから、うん、今回で言えばタバコを悪にできるなら書いちゃえと、うんうん、ね、そういう意思が現にまだたくさん存在してるっていうことです。だからこの問題は禁煙ファシズムという問題と、うん、そういうまあ、喫煙者に対してやっちまえという意識の中でその撲滅という大義を掲げて診断書を悪用するということ、うん、でもこの診断書悪用はタバコに限ったものじゃなくて、ね、誰だって書けちゃうんだよ、うん、これでよければ、はいはい、で今回検察がやったんでこれやっても罪にならないということを検察はやったわけじゃないですか、うんうん、お墨付き与えちゃったわけですよね。そうそう、うん、そう、それで、うん、もう一個ね、お医者さんってね民事怖くないっていうのは私は日赤のね院長代理と喋った時にね、うん、まだ私がガンガン追及した時にね、もうこれ判決出てんですよって言ったら、民事でしょって言われたんですよ。うん、彼ら民事怖くないんですよ、うん。刑事で結果が出ると移動審議会にかけなきゃいけないっていうね。うん、だから今回だって、それは民事の方でやられたらどうですかっていう。で、肝心の刑事の方では、無罪方面ですよ。じゃあ、どこにも取り締まる人いないんですねって、お医者さんたちって、やっぱり正規で特権ってことを国民の前で新たにしたわけですよね。うん、さあ、まあ、検察審査会の、まあ、結果がどう出るか分かりませんが、うん、まあ、ちょっと、時効の壁っていうのがありますから ね。まあ、それ以外には何かやっていこうっていう考えありますか？民事提訴。民事提訴。うん、はい、クレブさん、民事提訴。最初の裁判ね、向こうが起こした裁判をやってる時から、もし勝訴すればね、うん、損害賠償やりましょうということは言ってたんで、うん、まあ、想定通りのことなんですね。勝てば、新しく裁判を起こすっていうことですけど、形の上では反訴ということで、やりましょうということで、3月14日に約1000万円の損害賠償を藤井さん夫妻が起こしたということなんですね。うんうん、この狙いはどこにありますか？やっぱりこれも戦後処理の一つで、うん、刑事だけじゃなしに実質的にまあ、損害を被ったわけですから、うん、それに対する損害をちゃんと賠償してまうということがね、うん、やたらとこう軽々しく裁判を起こす、まあ、本当に裁判を起こさなくちゃ、ね、ならない時もあるんですけど、まあ、変な訴訟に対してはちゃんと責任を取ってまうという意味で。非常に大事だと思うんですね。うん、それでちょっと最後にね伺っておきたいんですけれども、そこでなんですけども、藤井さんね、とりあえず原告から起こされた民事訴訟については、その原告サイトから何かこう謝罪とか何かってのあったんですか？謝罪というのは誰からもないし、うん、あとまあ近隣からね、やっぱり共通の知人がいますから、うん、それで某学会の会員の方なので、うん、そういうルートから入ってくるのは、この3年間藤井敦子にはとんでもない目にあったとものすごい迷惑をかけられたということらしいんですね、うんうん、だから方たちには、まあ、永遠に見えないから作田氏のような人を呼び込んでしまったし、それで結局権威のある弁護士や作田さんに依存をして自分たちの頭で考えてないと思うんですね。私だったら、もしも他人にね、本当に思い込みでね、こんなことしたら私だったら生きてられないですよ本当に。でも彼らは永遠に直面することなく今後も生きていらっしゃるんだろうなと
思うので、社会的にはきっちりさせてもらおうと。うん、で、謝罪をするような人だったら、こんなこと起こしてないですよ。なるほど。おっしゃる通りです。作田医師はどうなんですか？作田医師だと同じですよ。同じです。それだって一生を掲げて、自分の目的にした受動喫煙症を作田氏が諦めるわけはないから、うん、社会側が学んで、うん、やるしかないということですよ、うんうん、彼らが永遠に反省なんかすることはないということ、うん、ないです。青葉警察からもやっぱり聞いてますしね、うん、まあ、医師法二十条っていう認識もないし、うん、いいんじゃないですか彼らは、うん、ただそれをやっぱり社会が許しちゃいけない。そうです、うん、でも検察は許したっていうのが今回の結果で、うん、本当にやるせない、うん、まあそういう意味ではなんつったらいいのかな、まあ検察、法務検察が霞が関の一員ではありますけどね、うん、いやそういった村のメンバーだったと、うん、社会正義の実現ということよりも、うん、身内の論理を優先させてしまった、うん、まあ、検察と、うん、まあ検察全体を批判するわけじゃないけど、うんうん、それとも岡田検事は、うん、そうだったと、うん、そこが一番私なんか残念ですけどね、うん、だから結局、まあ、この彼女がどうかは分からないけどもエリートの人がやっぱり座るわけですから、うん、自分がそういうふうなことをやられてみてっていうことがないんですね。話してて、うん、話していて自分はそういう席に座って頂点のところでこうやって決めてるだけなので、うん、やっぱりもっと痛みの分かる人じゃないと、うん、こういう判断のところに座るのは危険な気がしますよね、うん。逆の変な言い方になるかもしれないけど、とはいってもこうやって仲間でね、うん、気持ちを一つにして、うん、一つの目的を達成したっていうことは、これはなんか良かったことだと、唯一。いやでも終わってないから、まだ全然達成したいどころか。達成がないですか、まだ。いやだって判決確定してずっとこう来てたのに、ね、ここへ来てこれだから、うん、これ覆せないですから、はい、もう永遠に作田医師のやったことは、検察としては刑事的には、うん、無罪放免だって言ってるんですからね。起訴猶予でもないわけですから。だから、それはやっぱり、青葉署としてだってやっぱり分かっていたとはいえ無念だと思いますよ。でも、それが分かってるわけだから藤井さん難しいっていうのはずっと言ってくれてたんだなっていうのもよく分かるし、ただ、青葉署の今回のような、正義があるっていうことは、本当に今回の件で分かったので、でも世の中の大抵っていうのは、やっぱり権力のところに座っている人は腐敗するっていうのが当たり前で、うん、今まで本当に横浜地裁の荒谷裁判長、うん、英断をね、二重条違反と政策目的で、客観的根拠なく書いて、自己申告だけでっていう、あれ、本当は書く必要なかったんですよ、うん、裁判で。あそこまで踏み込んでもらったということと、うん、今回、青葉署の刑事がね、本当に気骨を持ってやったという、そうですね、こういうことに出会えるということ、うん、ね、で、こうやって、本当にどのメディアも来ないのにね、うんうん、ゼロですよ、記者会見。ね、厚労省でやってますから、私たち。ゼロですよ。でも、こうやって、報道していただけるというのと、でも世の中っていうのはそういうふうに回っているから、この件だけは絶対それでは回させないと。だから、法で取れなかったら、やっぱりそこはもうジャーナリズムしかないし、うん、で、最後はやっぱり、もう見てる人のみんなに考えてほしいけど、こういう、じゃあいいですよ。同情を誘うようなことを言って、そういう診断書があなたに突きつけられたとき、何千万と、うん、それを良しとするんですかっていうのを見てる皆さん一人一人に考えてもらいたい。もう最後の締めのコメントありがとうございます。ということで、このかなりね、複雑な一件なので、詳細についてはこちらにいらっしゃるね、黒矢部さんが6歳者からこの禁煙ファシズム、まあまたショッキングなピンクでね、本書かれておりますんで、興味がある方はぜひこちらの方を読んでいただきたいなと、思いますということで、私の締めのコメントをですね藤井さんに全部持ってかれたんで私は締めのコメントなしで今日は終わりにさせていただきたいと思います、はい、どうもありがとうございました、どうもありがとうございました。ね、私思うんですよ、よく言うじゃないですか、上級国民というんですか、私これまで、この種の動画あるいは、テレビ等々のメディアに対する情報発信でもそういった言葉は使ってこなかったんです。それがですね、非常に私の甘い認識だったということが、今回の一件で思い知らされました。やっぱりそういった点で言うとですね、やはり特別扱いされる、人たちが、一定層の人たちが間違いなく存在するんだというのが、今回の取材結果、身に染みて感じることができました。どういうことかというとですね、
これは2つポイントがありますね。1つはどういうことかというと、斉藤実という方が神奈川県警本部長というね、立場にあったわけなんですが、その間どういう働きかけがあったのか、どういう思惑意図が働いたのか分かりません、ね、にもかかわらずですね、まあそういったタバコの煙によってですね、場合によっては傷害罪が成立するかもしれない、傷害罪が成立するかもしれないというようなですね、驚くべきロジックでですね、警察組織を動かす、警察組織を動かすということは、最終的には、刑事検挙へ向けて、立件へ向けてですね、まあ実際上刑事を動かして事情聴取に向かわせるというですね、驚くべきことが起こってしまった。ところがですね、まあその方は後に警視総監へ大栄転するわけなんですね。で、現職の警視総監です。この斉藤さんという方は現職の警視総監です。そういったこともあって、まあ大前提としてあってですね、まあそういう警察組織を動かすことができる、あるいはですね、刑事官化が見送られた、ね、もちろんこれはですね、検察サイドの判断ですよ。検察サイドの判断かもしれないけれども、場合によってはですね、そういった警察組織のトップにですね、類が及びかねない。ね、これが刑事事件化してしまうと類が及びかねないというリスクがあったからこそと考えてしまうのはですね、私のようなもののゲスの勘繰りなんでしょうか。その辺はぜひですね、視聴者の皆さん方のですね、ご感想をコメントの方でご寄せいただきたいんですけれども、そしてもう一点はですね、先ほど申し上げた上級国民に関連してくることなんですけれども、お医者さんというね、医師というですね、ある種この社会の中でですね、やっぱり、まあそれなりに地位名誉もある方々、そういった人たちにですね、こういった、まあ、司法がメスを入れていくというのは、いかにですね、ハードルが高いことなのか、ということがですね、ありありと分かってきた。検察の役割というのは、法と証拠に基づいて悪を追及していくところにあったんではないでしょうか。もし、そのね、ご担当された検事さんが、この動画を拝見、見ていたらですね、ぜひ考えていただきたいんですけれども、世の中ね、お医者さんが悪意を持って診断書を偽造して、それが、発覚しなければですね、向こうの市民が、何の落ち度もない市民がですね、4500万円もの、訴訟を提起され、そして少なくない、おそらく賠償金を払っていたかもしれないということを考えてみますとね、その医師のやったことっていうのは、かなり重い、ね、犯罪行為に当たるんではないかというのが私の結論なんですね。そういったことをやってもですね、立件されない、となるとですね、今後も、あるいは過去も含めてですね、こういったことが繰り返し繰り返し行われてしまうんではないか。ね、ぜひご認識いただきたいなと、そんなふうに思いますね。そして最後にですね、もう一点、申し上げるとするとですね、こういった、驚くべき、ことが、この世の中で本来だったらあってはならないことが起こっているにもかかわらず、そして、藤井さん、ね、ご夫妻はですね、まあ意を決してというか、勇気を振り絞って厚生労働省の記者クラブで記者会見をやったわけですよ。その記者会見ね、ほとんどのメディア黙殺しました。まあそれがですね、メディアの役割としてあね、本来あっていいことなのかね、メディアの役割としてそれが正義なのかっていうことをぜひ考えていただきたいなと。ですから既存のですね、記者クラブに所属する新聞、テレビ、ラジオ、それがですね、メディアとしての役割を放棄する中で、やっぱりこういうね、インターネットメディアのですね、役割は今後もますます大きくなっていくんではないかなと、そんな風に、感じた一件でした。もちろんですね、私たちもですね、万能ではありません。こういったことをですね、見過ごしてしまうかもしれない。あるいは知らずに済ましてしまうかもしれない。そういった時はですね、ぜひ、視聴者の皆さんね、情報提供をしていただきたいなと。今回の一件もですね、もともとはですね、こういった本を書かれた黒岩さんの、記事、あるいは藤井さんサイドからのですね、情報提供はきっかけになったんですけれども、そういった形でですね、お互いに、情報をですね、やり取りして、まあ問題だという点についてはですね、我が入足通信社も深掘りして、こういった形で繰り返し繰り返ししつこくですね、取材していこうと思います。ぜひ応援していただけたらと思います。最後までご視聴いただきまして、どうもありがとうございました。